はい、ごちそうさまでございました。今日は生卵10個にオーツミルクチョコレートジュースっていうのをですね混ぜて飲んでいました。まあ、オーツミルクって何なんですかね。オートミールっていうのがなんかちょっと前から流行っていて、まあ白いご飯の代わりに、あれ何なんでしょうね、麦じゃないですよね。まあオートミールとかっていうのが流行ってて、まあそれの親戚みたいなものなのかなと、まあ全く分かってないのに、なんかもうデタラメのこと言ってますけど、まあ多分、普通のチョコレートというか、まあオートミールっていうのは、オーツミ、なんだっけ、ごめんなさい。オーツミルク。ホールのオーツ麦から作ったオーツミルクだそうですから、あ、地球に優しいって書いてあります。地球にグッドって書いてありますので、まあ SDGs 的にですね、まあ、地球環境に良いのかなと思います。で、飲んだ感想なんですが、まあ普通のチョコレートよりも匂いは、チョコ感はあまりないですね。チョコの匂いはあまりなくて、味もべらぼうに甘いというわけではないです。ちょっとチョコの甘さがあるかなぐらいで、前提として味も香りもちょっと薄いかなという感じです。でもね、まあ小学生ぐらいの男の子からしたら、このジュースはちょっと、チョコジュースとしても物足りないかなとは思うんですが、まあ、僕のようないい年したおっさんからしたら、ちょうどいいかなと思います。で、生卵10個との相性はまあ、普通ぐらいですかね。まあ、相性は、まあ、生卵をそれ自体を10個飲むよりは、これを混ぜて飲んだ方が間違いなく飲みやすいので、まあ入れた方がいいかなっていう感じです。はい。で、今朝体重測ったら70キロ台に落ちてまして、いやーよかった。やっぱりこう、最近にこう16時間ダイエットとかっていうのが流行ってるらしいんですよ。なので、まあ、16時間何も食べないっていうそういうダイエットなんでしょうけど、やっぱりこう、僕の場合は1日1食にするっていうのが一番いいですね。あとやっぱり糖質を制限する。まあ毎日ジュース飲んでる僕が言うのもあれですけど、まあ、糖質制限して1日1食だと、これでもう多分完璧なんでしょうね。ただまあね、炭水化物っていうのは生きがいみたいなところがありますからね。これを、節制するっていうのはね、ちょっと生きがいの一つがなくなってしまいますので、それはなかなか厳しいかなというところでございます。はい。ということで、今日も最後まで見てくださってありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。